朝食を抜くと口臭がひどくなる理由は、夜間に菌が繁殖し、朝食で唾液を促さないと匂いが残るから。くしゃみをすると口臭が一時的に増すが、これは鼻の奥の細菌がくしゃみによって口内に放出されるから。肉食中心の食事は口臭が強くなる理由は、タンパク質の消化中にアンモニアなどの臭い物質が生成されるから。運動後は口臭が増える理由は、運動中に唾液の分泌が減少し、口内が乾燥して細菌が増えやすくなるから。牛乳を飲むと口臭が強くなる理由は、脂肪分やタンパク質の消化中に匂いの元になる物質が生成されるから。口臭の原因は胃から来る理由は、胃酸の逆流が食道を通り、口内に達して匂いを発生させるから。高齢になると口臭が強くなる理由は、